与大家介绍神山町的故事。有请大南先生。皆さんこんにちは。日本の神山町から参りました大南信也って言います。啊，我是从日本的神山町来的大野大南信也。で昨年の10月に台南の方にやってきて、でまあまた再び大好きな台湾に来ることができました。我去年10月的话有到过台南了，那这次又第二次来到我这个很喜欢的这个台湾。まだ3日目ですけども、もうすでになんかお腹の周りが多少窮屈になりつつあります。虽然只是第三天，可是我发现我的肚围已经很撑了。でこれから神山町の話をしますけれども、一つだけ誤解しないでほしいことがあります。接下来呢，我会跟大家介绍我的那个神山町啊。可是有一件事情我得先说明一下，免得造成大家的误会。それは非常にこう論理的に皆さん方には聞こえると思います。でも最初から計画をして物事を論理的に進めてきたわけではありません。听起来好像是一种理论性的东西啊，然后我们按照这个理论性来做，其实不是这样子的。で30年ぐらい前に起こした小さな活動から変化が生まれて、でその変化の向こうに何があるんかなって探り探りやってきたことが今の神山町を生んでます。其实啊，这要从30年前开始讲，也就是在30年前呢，我做了一些小小的改变，从那篇小小的改变里面看到一点一点的变化，然后再从那些变化里面再做出来后面的成果。だから一言で今神山の動きを起こしてきたものは何かっていうふうに説明すれば、多分緩やかな人のつながりがネットワークを作っていって、でそのネットワークの中からいろんなことが起き始めておるっていうところかなと思います。其实啊，就是在开始做的时候，我就是用的大家就是人与人之间的这样子很轻松的这种连接交流，从这些轻松连接的交流里面去产生一样样的变化，然后从那些变化里面造成后面的这样子的景象。じゃあ60年ぶりぐらいに藁の上に座って話を進めたいと思います。那我隔了60年坐在稻草上面来跟大家说话。で神山プロジェクトということでお話をさせていただきますけども、那我现在来说明我们的那个神山的这个专案了，我们的案子是怎么样的。これ神山町です。ほんで多分台北とは 1580km ぐらい離れてるかなと思います。这边的话大概距离我们这边台北大概是1500多公里。でこれが日本 の, 人口の将来推計です。2008年に1億2800万いたのが2060年には8600万まで減ると言われています。照这样子来推算啊，2008年的话我们看得到它的是在1亿2000多万的人哦，这样推下去日本将来的人口到2060年的话会只剩下8000多万人。だから日本全体の人口が減るということですね。也就是日本的全国的 人口哦，这样子的在下降。それこれ神山町、1955年に町が生まれて当時の人口2万1000です。今から4年前の2015年には5300まで、4分の1まで激減してます。就是在1955年的时候，我们那边的我们这个神山町啊，那个时候我们的人口有21000人开始这样算，可是到了2015年只剩下5300了，也就是只剩下四分之一。そこで2007年にこういう創造的過疎っていう言葉を作りました。所以我们在2007年的时候我们就做了这样子所谓创意式的人口减少的这样子的人口减少的这个想法。だから日本全体の人口が減るから神山のようなこれまで人口を失ってきたような場所で人口減少をストップするのは無理だろうっていう考え方です。也就是说我们的想法也就是说像以整个日本来看哦，我们的人口整个都在减少嘛，像我其实我们的神山町也是一样的状况，就是变得说我们会有一个想法，就是人口减少是已经成为不可避免很难避免的一种状态。だから人口の中身を変えていこうっていう考え方です。所以我们会从人口里面的这个组成的结构来做改变。だから若い人とかクリエイティブな人たちを呼び込むことによって人口構成の健全化を図ったり、也就是说我们在想办法改善这个虽然人数变少了，可是把这个人数变少里面的人
变成让他年轻化，还有就是有创造力的这些人，就是这些人的这个组合。まあ、ICT のインフラなんかを使いながら多様な働き方が、できる、まあ、働く場所としてのビジネスの場としての価値を高めていこうという考え方です。嗯，也就是说，我们来提高，像我们在做ITC 的这个基础建设上面做好来的话，如这样子的话，年轻人他会可以来我们这边做一些创意的工作。那在这边做创意的工作的同时呢，他也可以增加其他的这些生意的机会。所以我们来改变这个地方上面他可以从事工作的这样子的结构。で、日本。多分台湾も同じだと思うんだけども、地方の課題っていうのは雇用がない、仕事がないっていうことだと思います。相信、其实日本产生的这个在地方上的这个问题啊，因为没有雇用的机会，就是没有工作嘛啊。那其实台湾跟日本这个地方应该是一样，在乡下地方比较没有雇用机会。特に若い人たちにとって魅力に感じるような仕事がないっていうのは一番大きな問題です。特别是啊，对于年轻人来讲，很有吸引力的工作在那边，是很少的，就变得说在地方上是没有吸引年轻人去做的这些工作。で、これらを解決するために神山プロジェクトっていうのをいくつか走らします。所以，因为面对这样子的状况呢，我们神山案子的话，我们是朝着下面这样子几个方法来进行。仕事がないから移住者を呼び込めないっていう問題は。そうだとすれば、仕事を持った移住者に来てもらおうというのがワーカーズインレジデンスの取り組みです。嗯，也就是说，让他们能够在自己居住的地方工作，就是有工作能力的人能够搬到这边来居住，在这边工作。で、一方で、まあ、場所を選ばない企業にオフィスを置いてもらうというのはサテライトオフィスです。嗯，那另外一个就是说，他们不管在哪里都可以工作的这样子的人，把他们叫到我们这边来，让他们来我们这边工作，就是类似分部的这些工作的机能可以放到我们这边来。まあ、このような小さな、まあ、努力が少しずつ実を結びつつあります。所以我们就用这样一点一滴的小小的动作而连接到这样子大的这样子的改变。で、こういう動きっていうのがアメリカを代表するワシントンポストにも。掲載されます。因为我们这样子做啊，就害我们这个样的状况造成这样的结果。结果在那个《华盛顿邮报》也有出了我们那边的那个报道。日本のポートランド、めちゃくちゃ大げさな表現ですけども。虽然说他讲的是有点好像太夸张的这样子的这种讲法。フェイクニュースではありません。可是这个不是假新闻。さらに神山に初めてサテライトオフィスを置いたサンサンという会社がちょうど明日。株式上場を果たします。就是有一个，就是把他的那个分部的办公室放在我们那边，神山町的这个公司哦，他们明天要上市了，就 IPO 明天，就刚好是明天，也是第一个办在我们那边工作的这个办公室。時価総額は390億台湾ドルです。嗯，所以它的市值是到390億台币。だから日本で今年の最大の株式上場になります。嗯，它也是今年在日本上市金额最大的公司。これが神山におけるこれまでの地域活性化の歩みです。嗯，这一个的话就是我们神山町哦，到目前为止我们地方创生的整个的那个阶段。だから結果的にこの国際交流から始まった動きが、まあアートを始めた。ここに新しいライフスタイル、ワークスタイルが生まれて、知識、情報、技術を持った人たちが集まって、こういう人たちがクリエイティブクラスターっていうのを形成しておるっていうところなのかな。嗯，所以在这个20年当中呢，我们就分成这样四个阶段产生出来啊，像国际的交流，然后接下来就一些产生一些艺术方面的工作，然后接下来就是生活的那个形态的改变，然后再接下来就是知识情报技术方面的这样子的资源，所以我们在那边变成这样的四个阶段，这个20年间。でスタートはこういう一体の人形から始まります。所以刚刚讲到的那个国际交流是从这一尊娃娃开始。で、1927年アメリカから12,739の人形が送ってこられた。でほとんどの人形が壊されるわけだけども、今全国で320残ってます。嗯，就是在1927年呢，日本送到日本来这个友好亲善的这个娃娃，一共有12,000多个嘛啊。到目前为止，几乎都已经被破坏啦，或者是不见啦，或怎么样。现在全日本大概还剩下320个。
でこの人形が私の母校に残っておって、この人形がパスポートを持っていて、でパスポートに人形の出身地が書かれてました。这一尊娃娃的话其实就是我的母校哦，就是本来是保存着的。那这个娃娃的话，它每一个都附有那个护照，那护照上面有写它是从哪边来的娃娃。1990年にこの人形誰が送ってくれたのか探して出してやろうって言うんで、ウィルキンスバーグの市長さん宛てに送り主探しを依頼した手紙を送ると、半年ぐらいに見つかりましたっていう連絡が入ってきます。我们就依据这个护照哦，我们就写信回去他的根源地，问说哈，这个娃娃到底是哪里送出来，谁送出来的？结果信寄出去半年以后找到了，是从哪边寄来的？じゃあこの人形をアメリカに一度サテライトさせようよって言って、この30名の訪問団を結成して。1991年の8月に人形をアメリカに連れ帰ります。所以他们就带着这个娃娃回去日本他的家乡，一共组了一个团，大概30个人左右的这个团，带娃娃回家。この時に5名ぐらいの後にグリーンバレーの中心になるような人間が同じこの成功体験を共有しとったということです。でこういう人たちがこの帰ってきてから地域課題に取り組み始めたというのがグリーンバレーのスタートです。哦，所以呢，除了那个娃娃是一个以外，上面有五个人头哦。那五个人头就是后来在地方创生上面，在当地后来就留下来生活、留下来创业的那些人，然后就从这边开始，进行了各种地方上课题的这个挑战。で、1990年にこのアートの授業をやり始めます。然后1999年开始，我们在进行这个艺术方面的事情了。そうすると、いろんな作品が街の中に残っていきます。然后他那个时候开始，我们就做了很多这个艺术的东西，就在就是展示品，就在我们的那个村庄里面，我们那个神山町里面留下来，到处都是。こういうふうに作品が残るとともに、アーティストたちの移住が始まります。从做这些艺术品之后呢，这些艺术家们他们也开始住进来了。で、この中島啓司さんは。2002年にこのスイニーさん、安倍沙耶香さんはアムステルダムから2016年に神山に移住をしてきます。那个中岛左边的中岛先生啊，他是大概是2002年搬进来的。那另外一个是阿姆斯特丹荷兰那边过来的这个スイニー，还有沙耶香，这一对夫妻，他们是2016年住进来的。でこういう人がある人は自分の友達を神山につないでいきます。然后他们再把他们的朋友呢再连接到我们的神山来。ある人は自分自身が事業を始めていきます。也有人是才在这边开创了自己的事业。一つだけ作品ちょっと解説したいと思います。那另外一个我稍微说明一下。隠された図書館というのがこの山の中にできます。所以在这里面呢躲了一个隐藏式的图书馆。この隣に2013年の4月18日に歯医者さん歯科医がオープンします。就是他那个图书馆的旁边呢，2013年4月18日开了一个那个牙医的诊所。この山の中でうまくいくはずないって思ってました。大家那个时候都觉得说，开在山里面怎么行得通呢？お客さんの約半数は町外からやってくるような歯医者さんです。其实村子里面就是我们那个町里面有大约一半以上的那些都是从村子外面来看的。で歯医者さんをオープンしたのはこの歯医者さん夫婦の2人です。其实会开这个牙医诊所其实他们是一对夫妻，两位医生进驻的。大学卒業後2人が勤務医をしとったわけだけども、1999年にちょっと勤務医を辞めます。他原本在1999年之前他们是在外面上班的牙医。自分たちの貯めておった貯金がなくなるまで世界旅行に出ます。然后呢，因为他在1999年之前有在上班嘛，就是在人家别的地方可能医院或是哪里上班勤务所存的钱，然后他们就用那些存好的钱准备要把那个钱花光为止出去旅行。2年半旅行して日本に帰ってくると、もう都会には住めなく心境として住めなくなっていました。那他到世界各地去旅行了，回来之后两年，花了两年，回到日本以后才发现自己已经没有办法住在都市里面了。で、まあ日本の田舎にカフェのような歯医者さんを作りたいってことで都会を出発します。因为他那个时候回来之后，因为觉得都市已经待不下去，他没办法，以心境上来讲没办法待都市，所以他那时候有一个理想，就是想要到乡下去开一家看牙医的咖啡店，然
然后就从离开了都市。で結果的にこの中島圭司さんという人が神山に移住しとったから若い時からの友達です。でこの人を頼って神山にやってきます。其实这个中岛先生原本就是这一位天阳这一家人的那个朋友，就是因为他们要依靠这一位中岛先生，所以跑来这边了。でこんな歯医者さんをオープンします。所以就开了这一间牙医诊所。本当にカフェのような歯医者さんが。真的就像咖啡店的那个牙医诊所。じゃあ話を図書館に戻します。那我再回到图书馆这边。なぜここに図書館ができたかっていう話です。为什么我们这边会多了一家图书馆嘞？アーティストが作品で作った図書館です。这个图书馆其实是。艺术家们他们盖的图书馆，外観はこんな感じです。那个外面看起来是像这样。中に入ると今少しずつ本が並び始めてます。在里面的话看起来就是有一些陈列一些书籍。でこの図書館本を収めた人だけがこの鍵をもらい、鍵を持った人だけが利用可能な図書館です。所以在这里面的图书能够用的人就只有他的书有放在里面的人他才可以用这一个图书馆。50年後60年後にこの場所がどういうような場所に変わっていくかということです。也就是说接下来经过50年60年这一个价值它会怎么样的变化下去呢？多分神山の人の思いのいっぱい詰まった図書館が出来上がるはずです。我相信到了那个时候这边一定会摆满了我们神山町的人所出品的东西放在里面。仮にこの図書館が本でいっぱいなのに50年かかると仮定します。我们目前是推算应该是到50年的时候这个图书馆就会摆满了书。私は昨年の5月に65歳を迎えました。我去年的5月呢刚好满65岁。だからあと20年経つと85歳、もう50年後で本でいっぱいになったこの図書館の姿は見ることができません。所以再过20年呢我也85岁了，那如果再过50年我应该是看不到这个图书馆它放满满的这种状态了。でも自分たちがずっと本を収め続けない限り50年後に本でいっぱいになった図書館も出来上がらんということだと思います。所以呢这样一直连续时间这样累积下去，我们这里面的书呢自然而然的它就会这样子一直增加下去。地方創生というのはこういうことだと思います。就是自己的图书馆自己来。で私も含めてほとんどの人たちは自分で起こした行動に対する結果が早く見たい、だからいろんなことを拙速に進めたり荒っぽいもん雑なもんを作っていくんやと思います。其实相信大部分的人都是一样，做什么东西都希望能够做的话我就要看到成果，其实不见得，就是要做一个东西能够慢慢的靠时间去累积它，并不一定要让自己就是看到最后的那个结果，因为大家都太急了。その自分で見たいっていうんじゃなくて、自分たちの作ったものを自分の次の世代、その次の世代の人間が結果が見えればいいんじゃないのってことで、時間軸を長く取ることによって非常に奥行きがあったり広がりのあるものが出来上がるものだと思います。也就是说，自己做的东西不见得自己看得到最后的成果。而是希望说自己开始做的东西能够让世代接续下去，一直传连下去，把它 一代一代的接续下去做出来，相信这样子做出来的东西它的深度会更深，宽度也会更广。だから地方創生で将来の基礎を作るっていう考え方で進めるべきだと思います。所以我觉得呢地方创生的话其实那是应该是算是一个做一个基础的东西。でそうしたところに2005年に町内全域に光ファイバー網が整備をされます。所以2005年呢我们有做了这个光纤的这个网络的这个基础设备。でアート事業の展開の中でかな、この自費で滞在するアーティストたちが現れ始めておったので、この人たちにこのサービスを有償提供することによってここからビジネスが生まれんかなという方向を模索し始めます。其实那个时候我们就已经在摸索了针对于他们自己想要花钱住在当地的这些艺术家有提供这些住宿啊画室的这些服务那其实那个时候算是一个还在摸索的阶段。当然ビジネス展開しようと思えば情報発信が重要になってきます。当然当他们开始展开事业的时候也是同样的要把这样子的资讯散发出去给大家知道。で国の補助金もいただきながら
このイン神山っていうサイトを作ります。所以呢我们从国家政府那边得到了一些资金的那个资源啊，所以我们就是因那个神山这样子的计划这样子开始的。この時に手伝ってもらったのが一人がイギリス人のトム・ヴィンセントさんです。所以那个时候还有另外一位外国人啊，他是英国人叫 Tom Vincent， 他来帮忙我们。で、もともとこのアートでビジネスをこうしていこうっていう思いでこれスタートしたんだけども、意外なことが起こります。虽然他们刚开始想说在这边只是要做一个艺术方面的这些事业或工作哦。一番読まれたコンテンツがアートではなくて、この神山で暮らすっていうコーナーでした。所以那个时候是想说用艺术来做一个根基，可是事实上后来发展到后来是变成在神山生活过日子，变成是这样子的转变。でこれまで神山には移住者ほぼいませんでした。でもこの物件情報の小窓が開いたことによって、ここから移住需要が顕在化してきました。也就是说刚开始是从说要做艺术，就还居然转变到我们在神山生活的这样子的概念之后，因为就把这一个空屋的这些资讯啊什么就散发出去，讯息出去以后，变得说很凸显了大家想要移住来的这样子的需求了。でこの神山で暮らすっていうコーナーに一つの仕組みを入れてやりました。所以在那个空屋资讯里面，我们做了一个机关一个办法。でこれがワーカーズインデジです。地域に雇用がない、仕事がないのであれば、仕事を持った人、作り出してくれる人を誘致していこうっていう考え方です。也就是在构想上面来讲，我们会邀请就是有工作的人、有工作能力的人、有创造力的人来我们这边。特に町の将来に必要な人たちをここで集め始めます。也就是把这些对于我们这个町啊神山町的未来有兴趣、有在考量的人，还有就是我们需要有工作能力的这些创业家，还有工作能力的人，把他们导引到我们这边来。例えばこのお家はパン屋さんをオープンする人。あるいはこれはウェブでデザイナーさんだけに貸し出しますよということで、受け入れ側がこの職種を特定限定してしまうということです。也就是说，我们会提出一个讯息，让大家知道说，你要不要来我们这边开面包店？因为我们这边想要什么，或者是在那个网络上面的设计的工程师那些，你们有没有兴趣来这边？我们可以这样子来发出讯息，让他们知道说，我们想要这样子的人才进来。でそこ結果的にこれまあ。町がデザインできるようになったということですよね。所以结果上来讲，就是我们可以设计我们村庄的这个未来。そこで一個の空き家改修の事業を手掛けます。然后在那之后呢，我们就是开始着手一个空屋的这个改造啊，重新装潢、重新改建的这样的做。クリエイターを呼び込むための改修です。也就是我们就是让他们来试住，就是让这些创作者来住的这个地方。で約2ヶ月かけてこれが完成をします。大概花了2ヶ月啊，就把里面的那个装潢都弄好了。でこれはトム・ヴィンセントさんが借りてくれました。然后我们做好了这个，结果就是トム・ヴィンセント他来给我们借这个地方。でこの神山におけるサテライトオフィス、これは最初からサテライトオフィスってアイディアがあって進めたわけではありません。所以后来他成为一个就是怎么分布办公室的这个概念啊，其实刚开始并不是要做分布办公室的这样子的想法，而是后来变成的结果。この空き家改修のプロセスの中で、偶然人と人がつながっていって、で結果的にサテライトオフィスを生み出していきます。也就是在我们在做把这个房子盖好之后，然后人家进驻之后，然后因为跟外面的连接之后，才发现我们这边其实已经成为一个人家的那种分布办公室事务所的这样子的概念。でこの2人の建築家はニューヨークから帰国することになりました。然后就后来就是这两位是从纽约回来的这个建筑家。でこの坂東さんという子がニューヨークからこの先ほどのイン神山のサイトを見てくれてました。他当初这个坂東先生，右手边的这个坂東先生，他当初就是在那网络上面看到了我们的这个讯息。で2008年の11月に訪ねてきてくれたわけです。所以他2008年10月就跑来看我们这边了。だからその時からつながってました。就是因此跟他做有了连结。じゃあこの人たちが帰国するっていう話で、じゃあこの空き家改修の事業一緒にやりませんかっていう提案をしたら、ぜひやらせてくださいっていうことになります。那个时候就有讲到说我们要做像这样子的状况啊，
就是分部啊，或者像人家说卫星办公室啊，其实不是那个卫星，就是也就是说分部办公室的概念啊。因为有提出这样的状况，后来跟他聊一聊，发现他就是可以做这个，然后他也有意愿做这个，后来就成了。で設計図ができて模型が出来上がってきます。然后设计图也弄出来，然后甚至连模型全部都做出来了。そこにトム・ヴィンセントさんからメールが来て、神山にオフィスを置きたいという話がやってきます。然后他们把那个些东西弄好之后，结果这个 Tom Vincent 先生啊，他就说那干脆就在这边做一个办公室好了。結果的にこれが Tom Vincent さんのブルーベアオフィスとして改修がされます。然后后来就是由那个这一个 Tom Vincent 上，他来做这一个办公室的那个主人。この改修がほぼ完成に近づいた2010年の9月下旬です。須磨さんの大学時代の同期で神山に初めてサテライトを置いた寺田さんが須磨さんに連れられて神山にやってきました。就是因为他那个刚刚讲的这个分部办公室出来之后，那个这一位Tom先生他就大概九月的时候，那个房子快要整理好之前，刚好那个板东先生他的须磨先生就是他的同伴，然后就他把他的朋友这一个叫做四田先生，他又把四田先生找来了。で、寺田さんはシリコンバレーで働いたことがあります。所以那个四田先生，他之前是在矽谷工作。で、サンサンを設立した後、東京から新しい働き方をできる場所を探してました。所以他那个时候，他就是在寻找一种新的那种工作的模式啊。然后他成立的那个三三。成立了之后，然后就在找新的工作模式。で、やってきて20日ぐらいにも経たないうちにこんなオフィスをここに開設します。然后他再找了半天之后，就没想到20天就让他找到这样子的办公室。だから最初からサテライトオフィスでアイデアがあって、アイデアを実現したわけではないわけですよね。所以他并不是说他要找那个分部办公室，而是说他只是在找的过程当中发现有这样子的机会。神山にやってくる建築家、クリエイター、デザイナー、あるいは IT ベンチャー企業なんかの思いとかアイデアとかを一緒になって実現をしておったら、サテライトオフィスが生えてきたということです。也就是说，这几个人的连接，因为他们在互相在自己的事业上都有自己的理想和做法什么，因为他们在沟通交流的状况之下，就说可以来这样子做，没想到后来就是因为这样子都来到了这边，就在这边成立了分部办公室。じゃあ少しサテライトオフィスを覗いていきましょう。これがサンサンのサテライトオフィス。这个就是サンサン的他的那个分部办公室。こんな感じですね。就是看起来就是像这样子的状况。で一方、プラトイーズっていう会社はこの2013年の11月にこの古民家を改修し始めます。就是叫做 Plaid East 的那个 East 的公司啊，他们那个时候就是在这一个，就是在这个旧房子里面做那个修改的这样的动作。で、これが6ヶ月で改修されて、こんな縁側オフィスっていうのが誕生します。所以他经过了六个月、半年的整理啊，就变成是像这样子的状况，外面就是有那个像人家走廊围篱的这样子的。これは蔵オフィスです。で外観はまあ古民家風です。这个算是仓库オフィス。它外面看起来有点像人家的那个仓库的样子。でも内側は結構最先端です。所以在里面的话是最先进的东西。でここではまあ若者が興味を湧くような約20の職がここで生まれました。20の職。はい。所以在这里面工作啊，产生了20个业种可以工作的项目。一方、この酒屋さんがこのフレンチビストロに衣替えをしていきます。然后还有另外一个就是这样子的那个酒店也算是餐厅，就是它算是法国料理的这个店哦。でこれを動かしていったのはこの赤のブルゾンの女性斉藤一子さんです。其实就是由她来做这边的这个主导。Apple コンピューターに勤めてました。其实她当初是在那个苹果公司工作。じゃあなんでアップルコンピューターに勤めとるような斉藤一子さんが神山に来るようになったかってことです。那为什么要在苹果公司工作的人跑到我们这边神山町来呢？
若い時から歯医者さんと友達です。原因是因为他年轻时候的好朋友就是这一位牙医师。で斉藤一子さんには不思議なことがありました。世界中を2年間半回ったこの歯医者さん夫婦がなんで神山に移住したかっていうのが不思議になります。其实刚开始这一个在苹果公司工作的这个齐藤小姐，她也是觉得不可思议，那个牙医生的这一对夫妻为什么跑到深山里面来了？で2003年ぐらいからちょくちょく神山を訪れて、で結果的にこの自分の友達のシェフを誘って2人が2010年に一緒に移住をしてきます。所以他大概2003年的时候常常来拜访自己小时候的这个同伴牙医生哦，拜访拜访的状况之下，就自己的另外一个朋友他也把他带来，最后就自己两个跑来这边开餐厅了。でこんなおしゃれなビストロができる。然后就变成这么。世界中の人がここにやってきてます。哦，所以他后来就开了这一间很时髦的这一家小酒馆。那这家小酒馆看他是这样，其实很时髦，可是全是。就是他的客人都是来自世界各地的。でこれはオニバの2017年の休日カレンダーです。这是2017年他们那边的那个一年的那个休假工作的日历。緑が休みです。绿色的是休息的日子。で開業当時は週休2日でヨーロッパのバカンス1ヶ月です。他刚开始开店的时候啊，一个礼拜休息两天，然后还会加上夏季他们会到国外去做研修的这样子的事情。2017年になると週休3日で海外研修1ヶ月半、冬季も3ヶ月休みます。然后到了2017年的时候，他们已经进步到周休三天，然后夏季海外研修一个半月，冬季假期能够休三个月。年間の休みの総数228日。他一年可以休到228天。じゃあ。この休みの日に何をするかということです。也就是说，他们假日的时候，他们能够做什么嘞？で、オニバの人たちはこの4人が経営してます。其实啊，这家店哦，其实它是由这四位在经营的。従業員はいません。すべては25%の株式を持った経営者です。所以他们没有员工，然后老板就是这四位，所以大家都是25%的那个股份。だから完全なフラット経営です。所以他们等于是完全平等的这样的经营方法。でこのそれぞれが個人プロジェクトっていうのを持ってます。所以呢，所谓的个人计划就是他每一个人都有自己的个人计划。例えばこの斉藤さんは神山にサウナを作る馬を買うっていうプロジェクトを持ってます。譬如说刚刚的那个齐藤小姐哦，她个人的话，她是有三温暖，还有就是这个养马的这两个的计划。サウナ出来上がりました。もう馬を買う場所も決まりました。那他的那个三温暖已经做出来的，那要养马的地方他也弄好了。だから休みの日にこういうような個人プロジェクトを磨く一日にするっていうことですよね。也就是说，他们放假那么多天是干什么？是在研磨自己的。じゃあそうすればこれから何が起こるのか。斉藤さんの馬を買うサウナを作るっていう個人プロジェクトから馬サウナの新たなサービスが生まれると思います。那他在这样子做三温暖，自己享受三温暖，然后还骑马、这养马这样子的动作之下，他又衍生了新的服务方向。でここから新たなビジネスが生まれて、ここに雇用が生まれるようになると思います。所以他又产生了新的行业，然后接下来他会需要从业人员，他又增加了雇佣的机会。だからこれからは台東圏もそうだと思います。これ前通り工場で働くっていうような形はなしに、若い人たちが自分たちの思いとか夢をが結果的にこれをサービスを生んで、でこれがビジネスに育っていくっていうことがこれからのビジネスの地方での生まれ方になると思います。相信台東也是一样哦，就是说年轻人他不见得就是要真的要去哪里工作上班或工厂或哪里，而是说他们根据自己喜欢的想要的这样去发展。然后提供新的服务、新的想法，然后会连接到新的这个行业来。これが出来上がったサウナです。这就是他做出来的三温暖的这个房子。でこうした形でいろんな人たちがピザ屋さんができたり、あるいはオーダーメイドの靴屋さん、さらにはお惣菜屋さん。所以他刚刚讲的那个披萨店啦、或者是像刚的那个什么个人经营的一些小商店啊，就是。大家有自己的想法都可以拿出来做。焙煎所なんかも出来上がってます。还有那个烘焙豆子啊。でこれはより商店街っていう商店街です。这边叫做季景商店街。
これ灰色で塗りつぶしてあるのは7年前までは空き店舗だった場所です。那个有涂深色的地方它之前都是空着的。ここにオフィスとかあるいはクリエイターなんかを集積していきます。所以那些空着的房子呢后来都变成这样子的使用状况。こうなると人の流れの途絶えていた商店街に新たな人の流れが生まれて、で地域内で経済が循環し始めます。所以这样的就是产生的这些新的这个商机啊，然后人群就会人流就会进来，那进来之后呢，就会产生我们区域内的这个经济循环。だからこの新しい人の流れを作って、で地域内の経済を循環させるっていうのが地方創生のこれが根幹になると思います。所以这个也就是说，新的人流再加上区域内的经济循环的话，就是我们地方创生上面里面很重要的一个要点。で、コワーキングのスペースも出来上がってます。相对的也是可以有做一些那个共同作业的这些地方。で、こういう場所が出来上がると、そこにはクリエイティブな人たちが集まり始めます。像我们做了这样子啊，群聚的这样子状况之下，所以这些艺术家啊、城市设计师，他们这些可以自己可以创新的这些工作的人，他们全部可以集中到这边来一起工作。クリエイティブな人たちが集まったので、そこに今度デジタル工房を作ります。所以这样这些人就是这些创新创作者出来之后，接下来我们就会有一些实际上制作的这些数位工坊。で 3D プリンターとかレーザーカッターなんかをこのに設置するわけです。所以他们要制造东西就会产生的这个3D 列印啊，还有就是那个镭射的一些做东西的东西都可以出来了。だからそういう使える人が集まっておるので、これがすぐに機能し始めます。所以他们都可以，这些要制作东西的人，他们都是在这边的时候的，他们就提供这些实际上可以操作的这些的人员的那些训练。安倍さんは2013年の神山アーティストインデジスの招待作家でした。所以他当初这个阿布萨哈卡这个小姐，她当初进来的时候其实算是艺术家。で、ここにレーザーカッターが置かれるという話を聞いて、で2015年に神山に自分のパートナーであるアイルランド人のマヌスっていうことを一緒に移住してきます。所以他听到说这边有这个阿布小姐，她听到这边有镭射切割的这个机器的培训什么的，可以做像这样子事业。后来她跟她的那个伴侣啊，从爱尔兰那边搬过来住了。ですぐに高校生と一緒にで新しい商品開発なんかここで行われ始めます。然后他们就跟那个他们当地的城西高中合作，然后就一起在那边创作一些东西。これは安倍沙耶香さん、パートナーのマヌスさんです。这就是阿布小姐，还有她的伴侣。アイルランドの出身です。她从爱尔兰，她是来自爱尔兰的。で、マヌスさんは一つの夢がありました。自分のビール工房を持ちたいという夢です。マヌス先生啊，他有一个梦想，就是希望自己能够创作一个啤酒工厂。その夢が自分の生まれ故郷のアイルランドでもなくて、長らく住んだアムステルダムでもなくて、神山で実現をします。其实他想要有这个梦想，结果他没有在他住了很久的阿姆斯特丹实现，而是跑来神山町这边实现他这个梦想。だからアイルランド人が作ったビールが飲めるような町になりました。所以我们那边呢，变成也可以喝到爱尔兰啤酒的地方了。で、ヒロシさんは大阪からやってきた移住者です。这一位ヒロシ先生，他是从大阪来的。でこの人は神山にいくらでもある杉を利用したこんな商品開発をやります。所以他就是在神山呢，就是发展像这样子的杯子的这些木雕的东西。ミラノで発表されたり、今はもうパリなんかでも売られ始めてます。这个是在之前那个米兰做的那个展览的东西可是他现在在巴黎也已经开始销售了。で、これが今までお話したこと。神山町の地方創生の総合戦略は2015年にスタートします。那以我们这个当地的这个地方创生战略的话，是2015年开始是这样子的状态。で、町を将来世代につなぐプロジェクトっていうのがこのプロジェクト名です。那跟后代接轨，也就是传续下去的这个专案是这样，跟那个是一样接下来的。で、まずやったのはこの BAU シナリオってやつです。住民が何もしなかったら、
2060年には神山はどういう姿になるかっていうのを想像します。嗯，也就是说，我们用想象的啊，如果说我们什么都不做的话，到了2060年的时候会变成什么样子？じゃあそうならないためには一番重要なことは多分こういうことだと思う。人が移り住んでくる、帰ってくる、あるいはとどまることを選択する背景には、地域に可能性の感じられる状況が不可欠っていうことです。嗯，也就是说不会变成2006年人都没有的那种状况之下，我们必须要怎么样？就是让人能够住进来。然后回到这个地方，能够想要停留的这样的状况，也就是让这个地方产生它的可能性。だからこれからはこの可能性の感じられないような場所には人は移ってこないし、帰っても来ないし、とどまることもしないということだと思います。也就是说，让人家觉得说是没有将来的可能性的地方的话，自然不会有人想要住进去，或者是想要回去，甚至想要停留。で、まあ。子育て世代向けの集合住宅のプロジェクトなんかが始まってます。嗯，然后我们呢现在也是开始了，就是要怎么样来养育小孩的这样子的专案。だからこの段階でも役場と一緒になっていろんなこと、行政と一緒になっていろんなことが進められてます。嗯，那我们做这个就是养小孩的这样子的专案啊，其实我们是跟地方政府一起合作进行的。でこれが集合住宅のプロジェクトです。嗯，这就是大家集合起来的公共建住宅。この真鍋さんは食によって文化が生まれるような場所を作りたいということで、2013年に移住してきます。嗯，那个曾郭先生呢，他就是想说要想要创造一个让食物来把人聚在一起。その夢が3年後に実現します。那他2013年过来，那在三年之后，他已经出现这样子的成果。で町の中心部に。このレストランとパン屋さんがオープンします。嗯，那也就是在我们那个神山町的中心点了，已经有他的餐厅跟他的面包店了。で、一番重要なコンセプトは地産地食です。嗯，他最重要的这个概念就是能够自地自产，就地啊地产地食，当地产的东西当地吃。地域で採れたものを地域の人たちが食べて支えて神山の農業を持続させていこうという考え方です。嗯，也就是说让当地的居民能够吃到我们自己当地人种的东西，靠这样子的支持来延续下去。で、ここの中で、一個台湾の皆さんに私がおすすめしたのはこのシェフインデイズです。嗯，那我很想跟台湾的大家推荐这一个地方，叫做 Chef in Residence。世界中のシェフがここにやってきます。也就是说，世界各地的那些厨师啊、主厨们，大家都跑来这里。で、受け入れ側提供するものは住む場所とまかないのご飯だけです。嗯，也就是他们来接待到当地去拜访的各位呢，他们会提供住宅以及餐食。昨年5名がやってきました。嗯，去年的话有5位来我们这边。じゃあこれ10年続けると50名がやってきたことになります。也就是说，如果一年五位的话，如果十年连续下去的话，会有50位。多分そうすればどういうことが起こるでしょうか。大家想象一下，如果这样子的状况之下，后果会是什么？神山に料理の学校が出来上がると思います。这样子的话，神山町的话会变成是专门做料理的地方，做料理的学校。人を集めるということはこういうことです。嗯，也就是把人聚集起来以后，会有这样子的效果。何も伝統のないような料理の伝統のないような場所にでも人が集まることによってそういうようなある意味メッカになる可能性があるということだと思います。也就是说，本来什么都没有的地方，当你把人慢慢慢慢的聚合起来之后，它那边就会变成一个比较综合、比较专门性，东西会变得很多、很丰富。こういうふうに移住者が頑張ってくると、もともと地域に住んでおった人たちが変わり始めます。所以呢，因为这个移住过来的，就是搬进来的人越来越多呢，所以当地人他们也开始改变了。住民が傍観するのは情けないということで行動を起こします。嗯，因为他们刚开始只是冷眼旁观，可是到后来发现说我们在旁边看实在太丢人了，都没有出来帮一下忙。で、こういう人も現れます。あ、まあ最近だと、去年の暮れから3ヶ月ぐらいの間に3店舗食の店がオープンしました。嗯，所以他最近就是。产生的现象就是说，连续这样子的期间里面，从去年到今年已经开了3间店了。で、大きな特徴は地域住民が動き始めたっていうのが一番大きな特徴です。最大的特征就是说，当地的居民开始自己也有动作了。
だ可能性を感じ始めたっていうことですよね。也就是说，他们已经感觉到这个地方有将来的可能性了。でこういう人も現れます。この滝上さんは78歳。で、はい。像这个龙上先生呢，他已经78岁了，他也有想法了。もうこの年になると何いつ何が起こるか分かりません。明日急に意識がなくなるっていうことやってありえます。也就是说，到了这个年龄，会自己也会想，明天会发生什么事情，自己也不知道。もしそうなってこれからの神山がどういうふうに変化していくのか見えなくなるのが残念みたいなことを言い始めます。他開始说了他说也许我没有办法看到神山町将来会变成什么样这个对我来讲是很大的遗憾。 でもこの人からもう自分たちにもできることあるはずだからできることがあれば何でも言ってほしいみたいな人たちが増え始めます。相对的虽然自己看不到真正将来会变成什么样但是他已经开始说了只要大家帮的我帮得上忙的地方也很希望能够帮得上大家的忙。で今これから始まろうとしているのが神山高専プロジェクトっていう事業です。那接下来我们要面对未来我们又有新的这个神山高专的专案了。でこんな形で高等専門学校を作ろう5年間の学校です。那我们想要做一个神山高等专门学校这个学校的话预计是要念五年的学校。この IPO を果たすあの三三の寺田社長が結構大きなスポンサーになってくれます。那这里面很大的那个赞助厂商就是三三这个四田社长。でこんな形で学校が生まれようとしています。所以我们是以这样子的形态想要把这一个学校创造出来。だから21日の日にこれあの記者発表するようになってます。目前今月ですか。也就是21号，这个月21号的话，会开记者会。じゃあちょっと最後にまとめてみます。最後的話、我来讲一下结论啊。神山で何が起こったかっていう話です。也就是我们神山到底发生了什么事情。1999年に文化芸術からスタートします。那1999年的话、我们是从文化艺术开始的。当然分かりにくいものです。当然、光是这样讲、其实很难理解到底什么东西。こんなことを始めても何も起こらないだろうっていうふうに、みんな住民の人は考えてました。这样讲出来、结果当地的居民大家就觉得你在讲什么啊。完全没有概念。2、3年後からまずはアーティストの移住者が生まれ始めた。然后2002年开始有人进来了，就是艺术家们进来了。2008年からワークインジェンスで力を持った企業者が集まり始めた。然后2008年的就是有工作能力的这些人，他们开始移住进来了。で2010年になると IT あるいはデザイン映像の会社が神山にサテライトオフィスを置き始めます。然后2010年开始有就是 IT 相关的产业的这些设计公司、影像公司，他们大家都进来了。だからこれまでなかった新しい人の流れがここで生まれます。也就是这个新的人流就是从这边产生出来的。でこれがサービス業を起こしたということです。也就是针对这些新的人流之后而产生的服务业。じゃあこのサービス業で何が使われるかということです。那也就是说这些服务业到底是做一些什么样的事情呢？農産物が使われます。也就是说他们可以使用农产品。文化から始まった動きが結果的にこのまあ中山間の一番大事な農業に影響を与え始めています。也就是说，我们虽然是说从文化艺术开始哦，可是中间的过程，最后产出的结果还是当地的农业。ちょっと急いでいきます。じゃあここで生産された農産物は通常地方で生産された農産物はどういうような経路をたどるかっていう話をします。也就是说，我们当初还没有在产生这个新人流和服务业之前哦，我们这些农业就是做农业方面的这些业者，他农夫他们在做些什么？他们的传统的这些就是怎么样物流还是东西做种出来的东西怎么样走向？是左边的这样的图像。だから農産物の代金が地方に返ってくるっていうモデルです。也就是说，他们卖了农产品之后的这些金钱回流到他们这些业者的身上。で、仮にあの例えばよくやられるのがここでのブランド化です。其实当初比较会影响到的就是他们的农产品，它会有一个品牌的这个品牌化的这个问题。ただ価値を高めて都市圏で高く買ってもらうっていう動きです。也就是说，它有品牌的话，它能够到大都市里面去跟别的地方做竞争。例えばでもこの
もともと500元で売られておったこの農産物がブランド化によって1000元で売れるようになったと仮定します。例如说，如果说能够把那个农产品哦品牌化的话，它本来只能卖到500块的东西，可是因为它有品牌，它可以卖到1000元了。でもそれ結果的にそれが2000元、3000元で都市で売られるということです。也就是这样卖了1000块的东西，到最后到了大都市里面去，可能餐厅或哪里的话，它可能就是卖到2-3千块吧。だからサービスが都市圏側で生まれてしまうから、すべて雇用も都市圏側で生まれてしまうっていう構造です。也就是说，当最后的终端消费是在都市的话，它雇用啊各方面来讲，最后还是留在都市里面。だからこれからやるべきは、地域内にサービスを生み出すっていうのが重要になります。所以我们想要做的就是说在地区域性的在我们自己的地方上来做的这样子的服务。で地域にサービスが生まれると農業を元気にしていきます。也就是说我们能够在当地提供这样子的服务的状况之下，我们也可以提供这一些好处给我们自己当地的农业。農業が元気になると景観を作ります。等到我们农业起来了，我们就能够制造景观上面的美化。でそこにはある程度こう観光客なんかがやってくるっていうモデルです。相对的观光客也会跟着进来了。だから地域内で経済を循環させるっていうのがこれから一番重要になってきます。所以，在区域内的经济循环，这算是最重要的。以我们来做的做法来讲。だからこれからやるべきは働き方とか働く場所をの自由度を高めて、地方に高度な職を呼び込むことが重要です。所以要提高那个工作方式和工作场域的这个自由度啊。然后要邀请这些高价值的工作进来。それらとともに、サービスなんかも作り出すことによって、で観光等との連携によって、で地方にお金の流れを実現するということが重要になってきます。所以因为这样子，我们产生高价值的这些工作到我们这地方上来，相对我们就会有新的这些服务，然后再透过这些新的服务，然后再经过观光的这些所有合作的这些东西啊，那相对的钱也就流进来了。でこの観光っていうのも適度な観光です。当然，观光也是适度的观光就好。人が溢れ始めたら、例えばバルセロナとか。ベネチアみたいな状況で、もともと住んでおった人たちが住めなくなるような状況っていうのは、ここで避ける必要があります。那还有一个要注意的地方，就是因为过度观光的话，有可能会像巴塞隆纳啊，或者是像那个威尼斯啊，那个因为观光过度了，造成了当地的一种迫害了。少し時間超過しましたけども、この辺りで私のプレゼンを終わりたいと思います。不好意思，我时间超过了一点点。那我今天要说的大概就到此为止。